皆さんこんにちは。タイガーホー、台湾ダーの8カ語フレーズ台湾七歡喜學客家のコーナーです。今日は8カ語の成長について話します。ここでは試験病率方言に基づいて解説します。成長というのは音の上がり下がりを表したトーンのことです。8カ語にはこれが6種類あり、それぞれで意味が変わってきます。では早速いってみましょう。ああああああ。第一声は上昇調。やや低いところからやや高い音まで一気に上げるトーンです。第二声は低調。一番低い音を平らかやや下げる感じで伸ばすトーンです。第三声は下降調。中音から一気に一番低い音まで下げるトーンです。第四声は高平調。高音で平らに伸ばすトーンです。第五声は短い低調。低いところで短く切る音です。末尾に B、D、G のどれかがつきます。第六声は短い高調。高いところで短く切る音です。これも末尾に B、D、G のどれかがつきます。このトーンはどれもとても重要で、それによって意味が変わってきます。例えば、FU、ふの発音が成長によってどう変わるのか見てみましょ夫人婦人、扶持助ける、世話をする、老婦虎、富貴お金持ちの、福氣幸い、幸福、福務サービス。このように音のトーンによってすべて意味が変わります。成長はその時々でしっかり覚えましょう。ただ、最初はちょっと難しく感じるかもしれません。ゆっくり徐々に慣れていきましょう。それでは次回もお楽しみに。感謝收看，下拜見。